はい、始まりましたおたわラジオ。イエーイ。はい、今日のメンバーは花村りのとももせらふと桜木ういでお送りします。イエーイ。今日は初めて3人ですね。そうですね。じゃあ今日は、はい、今日5月9日なんですけど、はい、5月9日で、納屋橋の虹の下音楽祭というイベントで、うん、はい、アンバサダーを初めて務めさせていただいて務めさせていただきました。すごい、ね、はい、ということでその初めての感想をみんなに聞いていきたいんですけど、はい、はい、じゃあ、はい、ういちゃん先にどうでしたか。私は楽しかったのとみんなに会えて嬉しかったのとあとイベントの江南市の PR 大使の浜千代さんって方がいるんですけど、その人の自己紹介がなんかブリじゃないよ浜千代みたいな言ってたの聞いて、なんか私もいいのがちょっと浮かんできたんで、もう今から言います。おお白色さんと桜木唯です。ウイチャって呼んでください。緑茶じゃないよ、ウイチャだよ。かわいい。かわいいですね。どうですか。かわいいですよ。いい、ファンの人も喜びます。おお、ウイチャですよね。はい、でもなんで、あれ緑茶なんですかね。ゴロがいいかな。ゴロがいい。私ほうじ茶が好きなんですけど、まあ緑茶の方。じゃあ一回ほうじ茶バージョンもお願いします。白色担当桜優衣です。ほうじ茶じゃないよ、ういちゃだよ。もうでも自分の好きなお茶が分かりやすいですよね。はい。詰まっちゃうんだよ。緑茶で、はい。じゃあももしちゃんは。今日初めて船乗ったんですよ、うんうんうん、で乗り物酔いしやすいからちょっと不安だったんですけど、うん、楽しく参加できてよかったなと思いました。はい、そうなんです。今日納屋橋のそのイベントで納屋橋に川が流れてるんですけど、そこに船が通って、で船の下、船の中から橋の上の人に向かって愛を叫ぶっていうイベントがありまして、それに急遽私たちは船戻って、まさかの私たちもそれもあと出発で叫ばせていただいて、はい、そうですよね。びっくりしましたもんね。びっくりしましたね。そうですよ。で5月9日が母の日なので、で母の日ということで私たちはあのお母さんありがとうって、あいつもありがとうみたいなことを叫んで、はい、多分これも届きましたよね、お母さん。お母さん橋の上には見てないんですけど、イベントには来てないんですけど届きましたよね。願いますね。多分届いてる、ね、多分届いてそうなんですよね。はい、まあ、この母の日も、まあ、私はあんまり母の日なんかあげるとかも特にないんで、なんでいい機会が、うん、ちょっと恥ずかしいですよね。でもそのちょうどそのね、イベント泣いてましたもんね。そうですね、泣いてましたね。いや、なんで。いや、奥さんとお子さんに愛を叫んでる人いて、ちょっと泣くつもりじゃなかったんですけど感動しちゃって、キータに腰を揺されながら感動しました。へー、優しいですね。私もでも感動しましたね。なんかもう何ですかね。でも本当にそのちっちゃいお子さんがお母さんに向けてありがとうって言ってるのも可愛かったですし、本当にいいイベントでしたね。本当にこんなイベントに参加できて嬉しいですね。船からなんかみんなを見てる時になんか選挙のおばちゃんの気分になって選挙感ありがとうございます。なんか新しい体験もできたなかなかできないですね、船乗ってあんななかなか
や絶対人生において一度歩かないかもくらいな体験ですよね。はい、本当にありがとうございます。あんな叫べると思わなかった。そんな風に叫んだ。マイク、最初マイクの音聞いた時に小さいなと思ったね。大きい声出したら結構大きかった。いいですね、この調子ですね。もうめちゃめちゃ多分ライブとかし始めてめちゃめちゃ声バーってなる時が来るかもしれないですね。はい、でも私は今日のイベントでこんなにイベントにたくさんの人が来てると思うのことも知らなかったし、そのファンの人もすごい多くの人が来てくれて、でもお店の人、出店してるお店の人がいて、でそのお店の人とも支援を取ったりで、そのつながりができて本当に嬉しかったですし、本当にこんな私たちまた始めたばっかでアンバサダーとかを務めさせていただけて本当に嬉しかったです。ありがとうございます。はい、おめでとう。はい、じゃあまたこれからも私がもうどんどん大きくなって、はい、どんどんいろんなイベントに呼んでいただけれるよう、はい、はい、頑張りたいと思います。はい、はい、今回のラジオは、花浦里奈と百瀬楽と桜木由衣でお送りしました。はい、このラジオが良かったら、いいねとチャンネル登録とシェアもお願いします。はい、それはまた次回もお楽しみに。はい、せーの、私たちはアイドルであるでした。バイバーイ。